まやです。今から家族に持っていくお土産を買いに行こうと思います。一緒に行きましょう。顔が赤いです。でも寒すぎますね。早く着いていかないと。今からお土産の買い物をします。なんか高いのですね。ライド、キッカット。これ買って。買おうかな。カップバリー。休みで買ってます。お金ない。お、これなんか美味しい。これが美味しい。あ、これそう。これは多分大人の甘さ、キッカット。何個入ってるんですか？12個ぐらい買わないといけないってことですね。で、私の家族はこれが欲しいとか言ってましたので、アーモンド。でも安めのアーモンド。で、これも買う。これは私の家族です。で、これは私のおばさんがあげるんですよ。約3分欲しいですね。約13円。安いのを探しましょう。買いました。家に帰ってきました。外はとても寒くて顔が赤かったんですよ。今洗ったので多分赤くなりましたね。全部私は3000円を使ったんですよ。チョコレートだけ買って。お土産って高いですね。私前にいた時はここまでお土産は買わなかったんですよ。なんか今回は親戚が多い。いや、多くなってきた気がしました。買わないといけない人、いや、買ってあげないといけない人が増えたみたい。どうしてでしょうね。でも私も2年前帰った時はカップヌードル、日清カップヌードルって一番人気じゃないですか、フィリピンでは。それを4箱持って帰ったんですよ。全部で100個です。で、ここに着いたら、関西国際ここに着いたら、もう日本人とかに超笑われました。だから、私が思ったのは、もう二度とそれぐらいのカップヌードルを持っていかないことです。はい、じゃあ今からフィリピン人を喜ばせるお土産を教えたいなと思っているので、私が買ったもの紹介したいなと思っています。では、向こう行きましょう。では、お土産の紹介をしていきたいと思います。はい。フィリピン人には一番人気なお土産、定番ですね、定番のお土産はこれです。日清カップヌードル。フィリピン人は皆さんこれ好きなんです。これが嫌いなフィリピン人はないと思います。買ってますよ。絶対ないです。私もこれ好きでしたよ。好きです。今も好きです。私はさっき言った通り、2年前、100個ぐらい持って帰りました。で、1日で全滅でした。やばかったです。私は今回は10個だけ買いました。なぜかというと、一緒に行くおじさんが私の家族の分のカップヌードルを買ってくれたので、家族の分のカップヌードルを買わなくてもよかったです。イエーイ！2000円節約できました。はい。で、その次は日本のチョコレートですね。私が今日買ってきたのはキッカットの抹茶です。これは私のいとこが欲しがってたキッカットですね。キッカットです。大人の甘さ、キッカット抹茶。はい。それと今日もキッカット買いましたよ。これだけじゃなくて、もう1個キッカットだった気がします。ここにありますよ。キッカットの焼きキッカットバタークッキー味。私間違えました。
あ、焼き芋買ったと思ったんです。ここ焼き芋じゃなかった。あーです。キッキャットの焼き芋とキッキャットの抹茶です。これは私のいとこにあげます。これは自分のお土産です。私が食べるキッキャットです。と家族。あとは一番人気なチョコレートは明治とアルモンドなんですよ。アルモンド。はい。でもアルモンドは高いので2つだけ買いました。マカデミアも超人気です。でも235円を使ってチョコレートを買うつもりはなかったのでアルモンド2つ買いましたよ。これは私の妹のリクエストなので仕方なくて買いました。アルモンドグリコとアルモンドグリコです。その高いアルモンドって明治かな、あれが一番人気なんですけど、あれ1個は250じゃなくて260円だったから、これの方が100円安い。これを買いました。はい。で、その次はガナーです。ガナーロッテって韓国のブランドですか？日本のブランドですか？はい、知らん。はい。で、次はアルフォートはミニチョコレート。ボロボロ。あれです。で、私の弟が好きなものです。はい。で、アルモンドの次に人気なチョコレートはタンタララン明治です。ミルクチョコレート。私は2つ買いました。2つ買った。これは私が食べるとこれは私の妹が食べるものです。あとはこれは私の弟に約束したチョコレートです。これは子供たちには超人気なんですよ。日本の子供たちにもこれ人気ですよね。パラの町チョコレートです。はい。チョコレートだらけですね。はい。で、みんなにこのようなあるもの買ってあげれないので、お金いっぱい使っちゃうので、トップバリューダイエのブランドのアルモンドチョコレートを買いました。これ29個あって257円です。このチョコレートを1、2、3、4、5個買いましたよ。6個は。これは私のおばさん1つ、私のおじさんと私のおじさん4と残りの1つは私の家族です。私の家族はチョコレートをいっぱい食べるので、これは家族キッカットの焼きとこれアーモンド家族ですね。はい、その次はチョコレート買いすぎた。違う、まだあるんですよ。はい、これはアーモンドチョコレートで、これはね、一口ピーナッツチョコレート。これも超人気です。だけどその高いものはさっき言った通りに買えないので、これを買いました。257円です。でも味は変わらないでしょ。日本のチョコレートだったらいいと思います。日本インポーテッドって感じがします。で、3つ買いました。全部私が買ったチョコレートは1、2、3、4、5、6、7、8、9、10！ イエーイ！あとはバーは1、2、3、4、5、6です。これオッケー。あとは本当は私仕事の帰りにあそこ行ったんですよ。新しくできた業務スーパーで、業務スーパーでこれを買ったんですよ。カントリーマーム。これ私食べたことがないんですけど美味しそうやから。あとはポッケーのいちご。私はいち
ちご嫌いです。だからこれ食べれません。いとこにあげます。はい、チョコレートは全部15個ですね。はい。でその次はこれを買ったんですよ。これは私のおばさんの一番好きな味噌ですね。フィリピン人の本当は味噌はあまり食べないんですけど、でも独特な人もいるので私たちにとって独特ですね。味噌スープ食べるからです。もういるので、私のおばさんみたいにこれが好きなフィリピン人もいるので買ってきてましたよ。これは私のおばさんにあげます。前には味噌スープ買ってきてねって言われたことがあるんですよ。で、私はこれが知らなくて、もう本当の味噌スープ買ったんですね。で、カバンに入れたら、キキスに行ったらピーピーってなって取られました。だからこれを今回買いました。はい、あとはですね、日本のお土産だけじゃなくて韓国のお土産も買ってきましたよ。この間韓国行ったじゃないですか。その時にいっぱい買いました。でもそれを紹介する前にまだ紹介してないものがあるので、ちょっと紹介したいと思います。私の髪の毛がダメになってます。これですね、カレーのルーです。カレーのルー、なぜこれを買ったかというと、パッケージが可愛いんです。いろんな色があります。いろんな色があったら美味しいってことです。はい、あとはキムチ鍋の素です。キムチ鍋の素です。これも安かった安いものが好きですね、私は。はい、あ、終わったかな。あとは300円、303コインっていう店にも行ったんですよ。これを買うために。私の妹はパンダが好きでこれを買いました。300円で。あとはもう日本のお土産はこれで終了ですね。あとは、この前韓国に行った時は靴下いっぱい買ったんですよ。スパイダーマン、これ100円で買いました。韓国の靴下って超安いんです。とバットマンも買ったんです。バットマンを買ってでスパイダーマンも買いました。あとはこれパンダ。あとはスパンジバーグ。あとはミニャンです。でこれはセリアで買いましたよ。パンダのなんていうかな、パンダのハンカチ。はい、あとは何があるでしょう。あ、これ辛ラーメンです。辛ラーメンは3個買いました。あとはこれも韓国で買ったんですけど、ボグミョンというラーメンです。これは韓国で一番辛いラーメンなので、日本人には多分食べにくいと思います。食べない方がいいです。はい、2つ買いました。1個食べました。はい、あと最後は海苔も持っていこうと思って韓国の料理を買ってきました。私は日本の料理も好きなん海苔も好きなんですけど、でも酸っぱいじゃなくてしょっぱい方がいいんですよ、私には。だから韓国料理の方が好きかな。ごめんなさい。はい、私の雑な日本のお土産の紹介をここまでにします。実は私は来週の日曜日の夜にフィリピンに帰ります。夜ですね。なので私は3週間ビサヤ語とフィリピン語講座を載せることができるかどうかが本当はわからないんですよ。でも一つだけ確実なのは毎日私が話しているブログ、このように話しているブログとダバオの案内のブログを頑張って載せようと思っているので、あれもぜひ見てくださいねでも多分ダバオではビサヤ語をメインにして話してるんですよ。ビサヤ語と英語だからフィリピン語は残念ながらあまり使わないんです。でも時間ができたらおじさんとおばさんは本当は1週間だけ案内はするんですけど、2週間は私フリーなんですよ。できたらフィリピン
講座も載せたいなと思っています。ではThe end The end です。また次のビデオでパーラム